皆さんこんにちは。 WWD ジャパンの竹内です。 WWD ジャパンソーシャルエディターの浅野です。本日は4月29日発売するユニクロ&豆黒コーチの2022年春夏の展示会に潜入していきたいと思います。では早速ユニクロ&豆黒コーチの新作を見ていきたいと思います。じゃあこちらが第3弾になります。はい、第1弾第2弾と続いて非常に人気のコレクションですよね。はい、はい、で今回は、インナーが12型、アウターが、4型の展開で、アイテムをラインナップするみたいです。ユニクロと豆のコラボレーションってやっぱりこのラインの美しさだと思うんですけど、このシアートップスも非常にもう SNS とかではすでにこう発表された時から非常に人気のアイテムで、このラインの美しさとこの透け感が非常にもう春からも活躍しますし、きっと夏でも涼しく着られるかなっていうので非常に私も注目しています。こちらのそうですね、やっぱりこの豆のあれですね、このカットソーがすごく繊細で綺麗で、なんかもう本当につけていても下着っていう感覚がなくって、本当そのままさらっと着れる感覚がすごく素敵だなと思っていて、私もすごく注目しているアイテムです。そうですよね、まあ、第1弾からテーマとして掲げているのが、洋服と下着の境界線をなくすみたいなところがあるらしく、まあ、それで、まあ、こういうシアートップスと重ねて透けちゃっても綺麗だよね、おしゃれだよねみたいな、このラインの美しさ、あとこのカラー、特にカラーとかも非常に注目というか特徴かなと思います。はい、私もこれは第一弾の頃から大好きで、もうワンピースの下にもうこれ1枚でいいのですごく楽です。はい、で実は今日第一弾のワンピースを着てます。やっぱり着やすいですか？はい、すごいもう締め付けもないですし、すごい楽なのに綺麗に見える、ラインが綺麗に見えるっていうのがあって、これはもう去年の夏もうずっとこれ着てました。次はアンダーウェアに紹介していきたいと思います。第1弾に続いて今回もすごい好評なんですよね。やっぱり、ま、展開する型数も多いですし、やっぱりこの形の美しさから非常に第1弾第2弾と人気のアイテムですよね。やっぱり肌触りがもう本当すっごく柔らかくって着やすい感じの、しかも今回こちらのアイテムはですね、このコレクションのために開発されたシルクコンのエアリズムになっているそうで、柔らかさとこの滑らかさがすごく独特といいますか、すごく心地いいんですよね。またこちらのプラもあり、なんかこのやっぱこの紐が細くてもすごいなんかあんまこう下着感がなくって、かつなんか細いとね、どうしてもこう負担がかかって痛くなったりとかするんですけども、やっぱりこのコラボのものはとても着心地が良くって好評ですよね。本当に薄手のものを着ても本当に気にならない、でもなんかこう響かない下着ってちょっとこう地味で気分が上がらないものがちょっと多いじゃないですか。わかります。でもこのコラボのアイテムってやっぱ形の美しさとこのシンプルなこの洗練されたこのラインっていうのがすごく気持ちも上げてくれるというか、なんですごくこういった下着なんですけど、すごい上がるみたいな、ありますよね。私、今回こちらではなくって、この形以外のちょっと黒を着用はしているんですけど、やっぱりこう後ろから見た時に本当にこう響かないので、後ろ姿も綺麗に映るので、本当にもう大活躍しています。意外と形とか色とか似てるんじゃないって思われた方も多分いらっしゃると思うんですけども、同じように見えて素材、こちらの素材を新しいものに取り入れたりですとか、この特徴であるこの色ですね、この色も本当に女性の体のスキントーンをすごく美しく見せるためにすごく考えられた色になっていて、第一弾から少しずつこう改良を重ねられていて、少しずつこう違っているという実は特徴があります、ね、やっぱりなんかこう自分のね肌に馴染むものって見つけにくいんですけども、本当にもう今回このコラボのカラーパレットはなんか、あ、これだったら馴染むっていうものを体験できるので、いいアイテムが揃ってますよね。今
回初めて登場する注目のアイテムを見ていきたいと思います、はいはい、こちらですね、じゃん、吸水ショーツになります。カラーがですね、今回はこちらのちょっとキャメルっぽいカラーと、あとこのモカブラウンですかね、はい、モカブラウンとブラックの3色の展開になっております。はい、カラーも可愛いですよね。可愛い。今回アンダーウェアに加えてこちらのアウターも登場しています。はい、今回はアウタートップスが、このシースルーのトップスですね、あとワンピースとノースリーブですね、こちらもこのラインが美しい。すごいこのラインが本当に胸元とデコルテを綺麗に見せてくれます。そしてリブのスカートですね、やっぱこのバッグが綺麗ですね、はい、この切り込みのところも。もうこのちょっとしたこの切り込みとか本当に細やかに、されているなっていう感じがします、はい、で最後がこちらパンツですね。パンツもなんか本当シンプルですけど、なんか細部がもうこだわってるので、本当女性のこう足元をすごい綺麗に見せてくれるんじゃないかなと、こういうちょっと柔らかいシャリのある素材なんだけど、タックが実はさりげなく入っているので、足が綺麗に見えるという。確かに。さすが、さすがです。さすがです。はい。で、こちらの素材なんですけども、このちょっとシャリ感のある素材っていうのが実はこのコレクションで初めて登場する、このコレクションのために、作られた素材だそうです。だからこの素材っていうのはまだユニクロの通常で販売されている製品には使われていない素材、新しい素材になるそうです。もしかしたら今後ユニクロの通常の製品にも使われるようになるかもしれないですね。やっぱりこのデザイナーの黒河内さんも、やっぱ素材にすごくこだわっているっていうところがあって、やっぱりこういう細やかな素材に肌触りとか質感まで重きを置いて作っているということだそうです、はい、では、はい、この中で気になるアイテムをちょっと試着していきたいと思います。はい、竹内さんはどちらですか？私はこのパンツを、いいですね試着したいと思います。はい、では私はもう結構一目惚れだったんですけども、このシアートップスを使ってちょっとコーデしてみたいと思います。はい、では試着に行ってきます。はい、行ってきます。では、身長が163でサイズ今回 M を選びました。今回この試着で私が選んだポイントなんですけども、やっぱりこの胸元だったり、あとはこういうこの見えますかね、太ももからこう一回キュッて細くなって下にかけてこうフレアになってるんですけども、やっぱりこうシルエットがすっごくマメさんが綺麗 で私もこうパンツをよく着ることが多いんですけども、なんかすごいこの肌にも馴染むし、あとそのマメさんが提案するその女性像というものをすごい感じて、なんか本当にその着る人の女性、見た目を綺麗にしてくれるシルエットだなと思って今回選びました。私はよく白い T シャツか無地のトップスを合わせることが多いので、このニットベストだったらそれとレイアウトして合わせてもいいかなと思っています。でこのパンツは、私今日ジャケットを着てきたんですけども、そのジャケットに合わせてちょっとこうシックな感じにしてもいいのかなと思っています。私は165センチで今回は M サイズを着用しています。はい、で今回選んだアイテムがですね、このシアートップス、ちょっと白に変えちゃったんですけど、白とこの下にあえてもう透けちゃうこのコーディネートで、このブラ、ワイヤレスブラを着用しています。でスカートですね、後ろにスリットがあってすごくこう体のラインが綺麗に見えるアイテムになっております。でこのやっぱりこの下着感がないデザインっていうのがあるので、もうあえて見せちゃって大人の肌見せにすごくいいなって思いました。このスカートも結構ハイウエストで履くタイプなので、ちょこっと肌見せみたいな、すごいこの感じが大人も挑戦しやすいんじゃないかなと思います。この
シアートップスは本当にいろんなアイテムと着回せるなと思っていて、こうちょっと肌見せしにくいなっていう時とかノースリーブのワンピースとかとも合わせてもすごく可愛いなと思います。実際に手に取ってこうやって試着してみて、もう本当にどれも欲しくなってしまいました。でこのもうパンツは絶対に買おうと思ってます絶対買いだと思います、はい、本当に、はい、デザインと機能性の両立みたいなものやっぱり着ると改めて感じるなと思います。なので今回も第1弾と第2弾の時もそうだったんですけど散在してしまいそうです今回の第3弾は4月29日発売です。なのでぜひ皆さん楽しみにしていてください。はい。